中国で野球はマイナースポーツだったが、この数年人気が上昇し、大谷翔平も大きく報じるようになっている。その人気ぶりに目をつけた中国の全く無関係の企業が、大谷翔平の名前を商標申請したという。商標区分を見ると、アパレル分野で商標申請されていることがわかりました。今年1月に申請が受理され、現在審査中となっています。日米企業が中国でグッズを販売できなくなれば、日米中間で大きな問題に発展することも予想される。大谷翔平が商標登録されることになれば、中国は世界的に信用を失うことになるだろう。そもそも信用なんてないぞ、鼻から。信用するやつなんかいないんだよな。もうすでに信用ないぞ。マジでどうしようもないな、この国。お家芸出たわね。いい加減にしてくれ。厚顔無恥すぎる。まったく懲りてなくて呆れる。儲けられれば何でもええんやろね。まだこんな企業おるんか。拒絶されますように。頭おかしい。頼むから却下されてくれ。到底思いつかんような発想するから、中国好きになれないんだよな。日本の宝になんちゅうことしてるんや。やりたい放題すぎるやろ。なんでこういう姑息なことしかできんのやろな。先決勝にも程がある。個人名の場合は本人に了承を得ないとダメだって話だから、拒絶されてくれ。これ仮に一旦でも受理されたら、大谷が異議申し立てせなあかんくなるんやろ。めんどくさすぎやろ。これは飽きませんわ。なんで個人の名前を商標登録できるんやろ。前から日本の商品を勝手に商標登録してたけど、これ認められたら大谷も MLB も中国に行くことなさそう。認められんっても行きたくないやろ、こんなんされたら。さすがに却下してくれると思いたい。常識もプライドも何もないんやろな。プライドは高いぞ。ただプライドを持ってるところが違うんや。羽生結弦の時に取り消されたのに、なんでまたするんやろ。わいら日本人とは考え方が違うんや。日本人はアイデア商品を出した人が本物やけど、中国ではその市場で買ったやつが本物なんや。常にワンチャン狙う男みたいで、やり方がキモいな。